澤部さん、長文読解の授業がやってまいりました。皆さん、以前からお伝えさせていただいていることなんですが、皆さん、大切なのは、皆さん、言い換えを探すことですからね。長文読解では、言い換えが重要というところです。そして、その言い換えは、じゃあ、どっから見つかるんですかと言われたら、皆さん、一文の後半。後半をしっかり見てくださいね。そして、それをもう少し詳しく言うと、このあたりですね。そして、さらに、このあたり。このあたりをしっかり見ていただきますとヒント、見つけやすくなりますので、この後実演に行きます。サムさん、学習院大学へ行ってみたいと思います。さあ、今日扱う長文でございますが、皆さん、空所補充問題でございます。さあ、この空所補充問題苦手とする受験生の方多いかと思いますので、ちょっと頑張っていただきたいと思います。皆さん、問題は皆さん5問ございますが、まあ5問全部やるとですね、視聴時間がえらい長くなってですね、皆さん最後の見てもらえませんので、皆さんその中から3問ピックアップしていってみたいと思います。だから対比が学べるいい文章でございますので、よろしくお願いいたします。サミさん、第一段落でございます。皆さん、一読をしていただいてですね。そして、皆さん、空欄1番に入れるものですね。で、この選択肢4つの中から新しいものを選んでいただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、ヒントは空欄1番の前後でいけるかと思いますが、皆さん、解説はですね、ちょっとホワイトボードを使ってやってみますね。サミさん、空欄1番を含んでる文章中と選択肢を皆さん書いてみました。これが、その空所を含んでいる文章でございます。そして、皆さん、選択肢の色派にはですね、それぞれ皆さん大事なところが隠れておりますので、あとで皆さんノート写しやすいよりもまとめております。で、皆さん一つ一つ確認をしていきますが、皆さんまず選択肢の色の as good as ですね。まあ、これが正解かと言われたら、ちょっとどうかなって感じですよね。皆さん、ご存知かと思いますが、皆さん、as good as の右側、形容詞か副詞、でしたね。で、訳し方は、うねうにゃも同然ということで、よろしかったかと思います。で、じゃあ皆さん、空所1番の右側に形容詞、もしくは副詞があるかと言われたら、皆さん、the power ですので、名詞だなということです。ですから、選択肢の意は、ちょっと違うということです。そして、皆さん、同じようにちょっと選択肢のろ、as many as、もちろん右側は数ですよね。一応皆さん例も書いております。で、皆さん、はは as much as、後ろは量ですよね。これも皆さん例書いておりますので、参考なさっていただけるといいかと思いますが、皆さん、後ろは数量を表す表現があるはずなんですが、皆さん、この空欄1番の右側ですよね。パワーということですから、これもさ、数量ではないな、ということです。というふうに考えていただけると、皆さん選択肢の2が正解ですよね。as well as これでバッチリかと思います。で、問題は皆さんなぜ2が本当に正解なのか、というところですが、ちょっと根拠はですね、結構大事なので、ちょっと皆さん聞いていただきたいと思います。で、皆さん as well as の左側 A、右側を B と仮定すると、皆さん普通に訳すと B だけでなく A もというふうに皆さん訳出するかと思います。で、まあ、それはそれで別にいいんですけども、重要なのは A と B の関係性をですね、本当に皆さん意識していただきたいな感じがします。で、どんな感じですかって言われたら、皆さん例えば我々は、右手と左手両方使ってますよね。つまり、右手だけでなく、左手も、使っておりますということです。ですから、皆さん、右と左。もうわかりましたね。右と左なわけですから、当然、前後は反対の関係。つまりは、対比の関係ということで、よろしかったかと思います。で、皆さん、このヤダッチョスタディの動画で以前からお伝えはさせていただいてるんですが、皆さん、この英語の長文の中では、対比の関係はですね、もうめちゃめちゃ正解になりやすい。問われる可能性が極めて高いですよ。というお話を強調させていただいております。ですから、皆さん、アズベラスも、ま、和訳の仕方だけ、ではちょっとやっぱもったいないかという感じがいたします。ですので、皆さん前後は対の関係なんですよ、というところまで押さえておいた方がいいかと思います。
で、皆さん、現実空欄1番の左側と右側、対比の関係になってますかと言われたら、皆さん、そうですね。皆さん、左側、ガバメント、政府ですね。で、皆さん、右側、プライベートカンパニーですから、私企業ということでよろしいかと思います。ですから、まあ、簡単に言うと、こっちが分かりやすいですかね。プライベートですから、私の私。で、皆さん、ガバメントは、それの反対でございますね。ですから、まあ、どっちかというと、まあ、公というふうに言っていただいてもいいかと思います。ですので、公と私でございますので、やっぱり皆さん、対比の関係ですよね。ですから、空欄1番の左側と右は対比関係ですので、もう一瞬で as well as を選んでいただいてもよろしいくらいでございます。いきますかね。で、皆さん、もしこの後よろしければですね、知らないところがもしありましたら、ぜひノートを取っていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さん、続いて問いの2番でございます。皆さん、これも選択肢ですね、見えてるかと思いますので、答えを考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、ヒントはこの空欄2番の前後でいけるかと思います。皆さん、解説はホワイトボードを使いますね。さあ皆さん、問いの2番でございます。問いの2番を含んでる文章中、一文ちょっと書き出してみました。そして皆さん、選択肢もですね、いろはに書いておりますので、ちょっとこれ見ながらですね、聞いていただけると嬉しいかと思います。で、皆さん、どの表現入れますか、どの前置入れますかということですが、皆さん、本当だったら文章の2番の左側、このコントロールと一緒に使うものと言われたら、まあ、本当は知っておくとですね、一瞬というところでございます。皆さん、正解はまず、2であると。皆さん、オーバーであるというところでございます。コントロールオーバーですね。で、もう一回皆さん、本当は押さえておいたらいいんですよ。ただ、これは皆さん、むやみやたらに押さえてもですね、また忘れてしまうという可能性もございますので、ちょっと皆さん、理屈を説明させてくださいね。で、皆さん、結論はですね、コントロールもオーバーも非常に特徴が似ておりましてですね、相性がいいんですね。ただ、なんでしょうね。表面的なことだけ押さえていてもちょっと応用が効かないので、もう間違いなくどこかで皆さん見かけるだろうと、これはもう突っ込まれるだろうというのはもうある程度分かっておりますので、やっぱり深いところまで押さえていただきたいなという感じがします。で、皆さんまずコントロールのところからいきますが、例文をちょっと書いてみました。コントロールファットチルドレン、キャンドゥ、オンラスマートフォンということです。ですから、子供たちが、スマートフォンでできることをコントロールすると、支配している様子がよろしいかと思います。で、皆さんどんなイメージですかと言われたら、まあ、もちろん子供たちにあまりこうスマートフォン、をいじらせないと言いますか、もう勉強しなくちゃいけませんからね。ですので、まあ、制限かけているというところです。ですから、その支配している、コントロールしているのは、まあ、子供ということですから、まあ、一般的には、まあ、親というイメージでいいかと思います。ですから、親が、子供にこう、勝手させないと、自由にさせないようにコントロールしている。そういうイメージでいいかと思います。ですから、そこには何が出てますかと言われたら、やっぱり皆さん、イメージとしては、上から押さえつけている様子でございます。ですから、まあ、親と子ですので、こういう風にも言い換えることができるかと思います。上下関係ですね。ですから、まあ、あくまで親と子はちょっと例ではございますが、コントロールの皆さん、次回見たらですね、上下関係が成立しているんだ、という風にイメージをしていただけますとですね、正当に、まあ、繋がるんじゃないかと感じがします。で、じゃあ上下関係って何ですかと言われたら、さっきの問いの一番でもそうでしたが、まあ、やっぱり対比なんですよね。ですから、対比に関わる、というところを考えると、やっぱりよく突っ込まれるなという感じがいたします。そして、コントロールに対して皆さん、その下、オーバー書いてみましたが、he's over me in the office ということです。で、彼は職場では私の上だということです。ですから、まあ、わかりやすく言うと、まあ、彼が上司で、私が部下、みたいな感じですね。ですから、やっぱり皆さんこれもですね、オーバーの前後で上下関係。そして、もう見ての通りでございます。対比の関係が存在してるんですね。ですから、コントロール対比。そして、オーバーも対比。ということで、非常に相性がいいと。
特徴が似ているというところです。ですのでそういった意味で皆さんコントロールオーバーですね、皆さん近々、もう一回またあ、当たった見かけたぞ、この前やったなみたいな感じの場面が出てくる可能性もありますし、皆さん入試当日出くわす可能性も十分ございますので、ですからもし皆さんちょっとこのあたり知らなければ、この後ノートを取っていただいてですね、よろしくお願いいたします。皆さん続いて第2段落でございます。皆さん空欄3番でございますが、皆さん選択肢に考えていただけると嬉しいかと思います。で皆さんヒントは空欄3番の右側の文章かと思います。皆さん解説はホワイトボード使いますね。サルさん続いて問いの3番でございます。皆さん同じように空所3番を含んでいる文章中ちょっと書き出してみました。選択肢もイーローハーにこんな感じですね。皆さん答え出せてるかと思いますが、皆さんどうやって答えにたどり着くのかということです。で、皆さんこれもですね、以前からお話はさせていただいてるんですが、なるべく短時間でですね、正解にたどり着くにはどうしますかということなんですが、ただそこ選択肢イーローハーに並んで、例えば私が何を考えるのかということなんですが、やっぱり皆さん、イーブンイフを見てですね、まぁ、ちょっと下に書いてみましたが、イーブンイフ、例えうにゃらでも、イーブンゾ、うにゃらだが、で、オールゾもうにゃらだが、おー、全部反対だ。っていう風に反応、まぁ、皆さんにはちょっとできてほしいなというところで書いてるんですが、ですから、イーブンイフ、イーブンゾウ、オールゾウを見たら、まず対比なんだ。というところの反応、まあ、リアクションが理想かなという感じがいたします。で、この対比を示す語句を選択肢の中で見たらですね、まあ、私はどうやってるかというとですね、空所3番を含んでいる文章中にですね、こういう視点で、見ているんですね。では、doesn't と否定ですよね。で、皆さん否定があれば、まあ、よっしゃというふうに、まあ、気持ちの中では思うんですけども、皆さん否定があって、肯定があったら、対比だなっていう話です。ですから皆さん右側見ていただきますと、皆さん demonstrates ということで、おお、肯定だ。っていう感じでございます。ですから皆さん、これで否定と肯定反対の関係ですね。が成立いたしましたので、正解はろということでよろしいかと思います。こういう感じは実は決まることが非常に多いので、皆さんかなりおすすめでございます。ですから、やっぱり皆さん、もしこのあたり対比だよということを意識がもしなければ、ノート取っていただけるとよろしいかと思います。かなりの確率で、皆さん試験中、もしくは試験の本番、迎える前までもそうですけども、出くわす可能性は極めて高いんじゃないかという感じがしますので、おすすめでございます。さあ皆さんお疲れ様でございました。皆さん各設問に関してですね、情報構造の視点からもちょっとお話はさせてくださいね。で、皆さん問いの一番はですね、皆さんガバメントパワー、このあたりをヒントにして答えを出しましたが、やっぱよく見るとですね、前置詞の右側がヒントになっております。そして皆さん問いの二番もですね、このコントロールのところから答えを出しましたが、エクササイズですね、左側にありまして、一般動詞の右側ですよ。そして皆さん最後問いの3番なんかは、doesn't のところですね、否定のところをヒントにして答えを出しました。もちろん、否定語から右側をよく見てくださいね、というお話でございますので、やはり情報構造は通用しますということでよろしいかと思います。でも、それにプラスアルファして対比、という視点を持てばですね、かなり有利かなという感じがいたしますので、この矢立ちとスタディでもそれを意識しながらですね、問題解いていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いいたします。